どうも、こんつんわです。栃木百名山の唐沢山と諏訪岳に登りに来ました。今日は日曜日。もう帰ってる人いましたね。今もう10時過ぎ。10時半ぐらいになるのかな。これから登ってきまーす。行ってきまーす。ちゃんと道しるべ書いてありますね。さっき駐車場にいた時はもわってちょっと若干暑いなって思って、服1枚着てたの脱いできたんだけど、歩いてると涼しいですね。なんかふわーって気持ちいい涼しい空気がきます。階段が出てきた。よいしょ。勾配がね、よいしょ。ソーラーパネル、ピャーって。こちらは杉のいい感じの道、ちょっと尾根がね出てる、出っ張って出てるけど、木の根っこか。ベンチあります。お、テーブル。テーブルもある。こっち行くと唐沢神社の方です。で、諏訪岳の方に行きます。はい、あっち行きます。よいしょ。緩やかなアップダウン、こんな感じになっております。緩やかに、ちょっと景色がうっすらと見えてますね。うっすらとちょっとの木のが木々の間から、よいしょ。佐野の山々、上行ってね、展望良ければ栃木の山も見えるんじゃないかな。諏訪岳はこちらです。はい、うん、ほい、キノピー、よいしょ。またいいで、壊さないように。かわいいピンクの花、ちっちゃい細かい花。よいしょ。風がそしてこない。おー、見えてる。うん。ね。おー、ベンチ。よいしょ。山が見えるよ。最後の登りが結構勾配があってきついですね。よいしょ。まあゆっくり登って滑って落ちないように。よいしょ。ね、後ろにひっくり返ったりとかしたら怖いですからね。これはそれだけ気をつけて、前重心で。よいしょ。お。一応ロープが短いよ。短いけど、そう、手のひらぐらい一応置いといてくれてるね。でもね、これね、滑ったらね危ないからね。よいしょ。いや、この登りで結構汗かいた。さっきまでじわーっていう汗だったんだけど、ここで一気に汗が流れますね。よいしょ。よいしょ。おお。よいしょ、ベンチあるよ。はい。ちょんちょん。324メートル。諏訪岳です。はい。栃木百名山諏訪岳登頂しました。山。もうだいたいこういう感じなんだね。杉の木が多くて、よよよよ、木が結構ね、なんか垂れ下がってるから。頭気をつけないと、これクモの巣とかもさ引っかかりそうよね。クモの巣棒を持たないと。これも一応道なんだ。え？ってことだよね。こう来て、こう来て、こうでしょ、ほら。
これね、下ってすんごい急だけど。なんとか RG ってなんだろうね。藤坂？へぇ。レーザーラモン。RG だから違うか。もしかしたらランニンググレーとか。ああ、そういうことだから。すごい。滑り落ちるような感じだね。ちょっとなんか土がふかふかしてる。気持ちいい、足の裏が気持ちいい、これ。土がふかふか。石がコロコロ、石がコロコロ。よいしょ、よいしょ。よ、避けて歩く。お、ほこらがあったよ。なんて書いてあるのかわかんないな。こんにちは。危ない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 。草っぱが、草っぱがこれ滑るからね、気をつけなくちゃ。もう小股でちょこちょこ行きます。滑るの嫌なんで、もう足の裏をこうつけて滑らないように。結構危ないのこれね。え、まあまあこういうのも一応ね、経験ということで、何事も。髪下おばあちゃんひっくり返っちゃうよこれ。危ないこれ。うん、滑る滑る。おー、ロープあったよ。ロープあったよ。ロープあったよ、やっと。ロープあったよ。よよよよ。よ、やっぱ手袋はしないと痛いね。手がスリム。車が止めた駐車場よりも下がってるよ。よいしょ。はよいしょ。まさかこんな、こんなロープ場があるとあろうとは思わなかったんだけど。よいしょよいしょ。この地図が正しい？あ、本当だ。どうなってんの？神社へ、お寺へ、あ、痛い。だから、まあ、こっちはこっちだ。急登、危ない。そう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 、確かに危ない。確かに危ない。ずるずる。うん、その通り。これは登った方のがいい。その通りって感じだね。だいぶ下まで降りてきた。一気に下まで降りてきた。一気に下まで降りてきた。で、また登るよ。でかっ、めっちゃでかいスズメバチいた。スルーする、スルーする、素早く、うん、素早くここは通過した方がいいね。めっちゃでかい、今こんぐらいのでかいハチいましたね。スズメバチかな、怖っ。草っぱが、草っぱが、おお、景色はいい、景色はいいけど道が滑りそう。結構草の上って滑るんですよね。危ない。おお。ほんとね、こっち側に落ちないように気をつけて歩かないと。危ない。結構ね、端っこ、土が柔らかかったりとかするときあるんで、あまり端っこ踏むとそのままぐじゅって崩れて落ちる可能性があるんだから、なるべくこう、山際の方歩いてた方がいいですよね。いいのかな。はい、諏訪岳と。これさっき言った。来たからそうだね。じゃあこっちに戻ります。オッケーオッケー。大丈夫だね。よし。一周周回ぐるっと回ってもう一回戻ってきたって感じですね。よし。駐車場から来た分岐に戻ってきました。さっき駐車場こっち側来ましたね。で、唐沢山神社 2.9 キロの方に、行きます。よし、休憩したのでまた出発。はい、登っております。ここからグイーって落石に注意してください。
多分こう行く道とこう行く道があったら結局同じとこに出るんじゃないかな。そうだね、こう行く道とこう下から巻いてる道とある。よし行こう。よし、結局は同じところにこういう感じで出ます。上から行くか横からこう行くかっていう感じですね。ぐいーっと上がってます。はっ、おおお、トンビ山だって。241メートル。ここ？うん。241メートルだそうです。どこに書いてあった？ああ、ちゃんとあるじゃない、立派なものが。え、あれでトンビ山って呼ぶの？違うでしょ。違うでしょ。え、何何？241メートル。あ、これ全体的な山ね。山の名前で。うん。で、名称というか愛称というか。ここは一応トンビ山って名前がついてるだけね。謎だ。よし、降りよう。また階段。牛の背過ぎたら、また階段現れましたね。上？よし。よし、あっちか。お！甘み、明け、だけって書いてある。よいしょ、よいしょ、また下って登る感じですね、これ。よし、ここもこの道と、あと上の道あったんだけど、下の道来ました。横の道か。え、あー、行って、あそこほらで、また降りてくるの、これ何？卵だけ。うん、なんか赤くてなんか可愛いのピュアって出てるんだ。これね、大きくなったら食べれるやつ。食べれるの？そう、卵だけ。で、さっきのところを分かれたところを上に上に行ってれば、またここが出てきたんでしょうね。こんな感じで続いてるのかな。杖じゃない？ご自由にお使いくださいの杖みたいなのがあそこ置いてあるよ。関東ふれあいの道のあれだよ、椅子が。これなんか林道なのかね、車が来そうだよね。林業の人とかあれなんじゃない。休憩所 0.1 キロ、休憩所休憩所休憩所だそうです。展望は良くないね。うん、展望は良くないからスルーだね。唐沢山無線基地局電波で、また階段を降りると。よいしょ、はい、階段降りてきます。あー、さっきのこれが道だ。で、さっきの林道のような車の跡が、おじさん走っていった道、合流で、さっき休憩所、そしてこれをちょっと行くのか。この端っこの方当たりそうだよ。お、開けてるね。よいしょ。わあ。ほう。見えるね。わあ、畑が、花がいっぱい咲いてるよ。三角点、ちょんちょん。高島屋山。ちょんちょん。え？ちょんちょん。はい。高取屋山？山？はい。山。山。三角点。国土地理院。ここは景色がいい。花が目の前に見えていいんだ。ね、可愛いのがね、いっぱい。
で、さっきのとこか。降りてくるとここに多分出てくると思う。どこから見てもね、割と急坂なので。なんか言ってましたね。あれでもこれじゃない。わかった。車道がこれ。車道がこれで、うん、こっちの登山道がこれ。うん、で結局は合流するよっていう。一緒一緒。そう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 。キャンプ場跡。やっぱり城跡なんだ。書いてある。向こうから。だからこっちに行きます。山頂がなくて三角点もないらしい。で、この神社自体が山頂だということなの。はい、山。天狗岩。景色いい。すごいすごい。へえ。おお。頂上。景色です。景色を見る猫。にゃあ。怒っちゃった。おいしい。下下下、うん、下に道がある。あ、それそれそれ、うん、そうそうそう、そっち方面にこの降りていけばこっちの道路を歩かなくてもいい道。田沼駅方面へ。よいしょ。なんかすごい急だから結構綺麗な立派な階段になってる。よいしょよいしょ。階段降りて、はい、唐沢山から、下山してきてます。だんだんとやっぱり暗くなってきましたね。天気が曇ってるんで余計ですね。結構のんびり遊びました。唐沢山神社とか見て回ったりとか結構楽しかったですね。歩いててもこっちなんだろうみたいなのこう登ったり下ったり登ったり下ったりで名前がある山があったり三角点があったりとかしてるんでそれ結構寄ったりとかしたら遊んでて時間かかりましたね。でもなかなか面白かったです。はい、よかったら来てみてください。ご視聴いただきありがとうございました。またお会いいたしましょう。さよなら。バイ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 。道路が見えてきました。どの辺に出たんだろう。お、もう下だ。よし、鳥居が神社の第一鳥居っていうのがあります。そして駐車場がそこにあって自販機があってそこからこう登山する人なんか車止めで歩いてきたりとかしてますね。